ご支援ご参加いただきました皆様へ感謝の意を込めて大田さんの方にご挨拶させていただきます。よろしくお願いします。昨シーズンも京都戦で皆さんと暮らしをして、今シーズンにまた皆さんの力を借りて、1年で JR 州から決勝優勝が、できました。皆さんの力がなければ、この苦しいシーズンを、優勝と昇格というのは難しかったと思いますし、感謝の気持ちで、いっぱいです。ここにいる方々はみんなクラブの一員だというふうに思います。これからも FC 東京のクラブ力を、上げるために、このスタジアムをいっぱいにするために、皆さんと共にさらにクラブ力を上げて FC 東京が、アジアそして世界に出られるように、皆さんで、一緒に、頑張っていくことができます。本当に言葉が見つからないんですけども、感謝の気持ちで心から感謝の気持ちでいっぱいですし、これからも、FC 東京を、よろしくお願いします。本当にありがとうございました。ご来場の皆様、ご支援いただきましてありがとうございました。ただいまより大田監督、スタッフ、選手が場内を紹介いたします。